이게 뭐야? 버츠들은 뚜뚜뚜를 들으면 어떤 기분이 드세요? ファンの皆さんはトゥトゥトゥを聞いたらどんな気分になりますか？最高 좋다고요? 아이고, 스고이! 뚜뚜뚜는 제가 제일 좋아하는 곡입니다. 뚜뚜뚜는 私が一番好きな曲です。 여기서 뚜뚜뚜를 제일 좋아하는 버츠님들! ここでじゃあトゥトゥトゥを一番好きなファンの皆さんは 오! 예서랑 취향이 같으시네요. イエソさんと同じ好みですね。 오. 멤버たち、私たち、この前の公演でファンの皆さんと約束したこと覚えてる？どんな約束？この前約束したこと大好きで。 평소 오네짱가 난도 코도 이때루かわかんないよ。私たち日本語を勉強後ろって言ったじゃん。そうだよ。千曽ねちゃんはめっちゃ一生懸命してたよね。ただ CD 流して練習しただけだよ。 자, 지즈짱은 どれだけ一生懸命練習したか一度クイズ足してみようかな。おー！よし！うん。Yes。私はただもう観光をするとき使える日本語を覚えただけのに何が一番美味しいですかとか近くのご飯屋さんはどこですかとか食べることに関することばかりじゃん。食べることが一番大切だからね。じゃあ食べること以外に覚えたもの何か言ってみて。これそれあれどれそれが全部なの私は勉強したやつが韓国語が先に流れて次に日本語が流れるんですよ。もう이름이 무엇입니까? 가テレビた時にあらり前に君の名前は滝くん君の名前はだと思ったんですけどお名前は何ですかでびっくりしました。イエソちゃんも今まで君の名はだと思ってた。やっぱりイエソちゃんはアニメが大好きだからなのかな。この前東京ではワンピースのセリをやったじゃん。今回も皆さんに見せれるセリを何かあるの？小さくなっても血の同じ免許なしの名探偵真実はいつも一つ。これはどこに出てくるの？お姉ちゃんはコナンも知らないよ。コナンくんの有名なセリフじゃん。私は韓国語吹き替えしか見てないから知らなかったよ。でも次の曲を何するかは知ってるよ。ピアノ잠깐만待って。ちょっと待ってください。お姉さんはコナン더빙판만 봤다고 했잖아요. コナンの吹き替え版だけ見たって言ったじゃないですか。 그러면은 예서가 했던 대사를 한국어로 じゃあイエソちゃんが言ったセリフを韓国語で言って。こ
소환대사 그 뭐지? 그 뭐지? 뭐지? 갑자기 기억 안 나네. 몸은 어리지만 그걸 하자. 진실은 언제나 하나. 그거 한번 해줘요. 진실은 언제나 하나. 하나. 오케이. 극장. 영화관 映画バージョン 관객 皆さんは映画のお客さんです 코난 명난 私がコナンです 호나. 진실은 언제나 하나 주머니에 손 하나 넣고 해야 돼. 진실은 언제나 조금은 비슷했어요. ちょっとだけ似てました 버추들께서 응원을 해주시면 더 잘할 수 있을 것 같아요. ファンの皆さんが応援をしてくれたら上手にできたかもしれないです 頑張って、ハサ。 한 번 더! 할 수 있다. 야tta! 할 수 있다. できる 화이토. 진실은 언제나 하나! 잘했죠? ジャンプでしたよね 아주 카리스마 있었죠. カリスマがありましたよね 오늘부터 지수의 자리를 위협하는 카리스마 형사입니다. 今日から皆さん 명란 の 씨. ポジションを危うくさせるカリスマの表現です 그러면은 이제 바로 형사 언니가 원했던 별에는 밤. じゃあ次はヒョンソお姉ちゃんが求めてたピョレヌンバンキラキラスタンプ. キラキラキラ 버추들 원하십니까? キラキラ準備できましたかキラキラ 네. 하사 화이팅. クラブのちゃんです 에서 화이팅! しそお姉ちゃんファイティン
밤에 하늘 올려다 보면은 별이 되게 많잖아요. 夜に空を見上げたら星がたくさんあるじゃないですか。 제일 최근에 하늘에 별이 엄청 많이 떴었는데 一番最近見た空がすっごくたくさんの星があったんですけど、 봤어요? 見ましたか？はい 봤어요. 見ました。 지금도 있습니다. 今もあります。 바로 지수장의 눈에. まさにリスちゃんの目の中に。 이게 이렇게 되는구나. これがこういう風になるんだね。 말 잘했다. 별이 별한테 말하네. 星に言ったね。 왜 그래? 저희 버스터즈는 오글 멘트 전문이에요. バスターズは鳥肌が立っちゃうようなむずがゆくなっちゃう歯がゆくキラキラ恥ずかしくなっちゃうコメントの専門家です。 아무튼 제가 왜 그 얘기를 했냐면요. 네. 하늘에 별이나 달이 떴을 때 하늘을 많이 올려다 봐요. 星がたくさん、空にあるときに 이유는 제가 달과 별을 좋아해서 그렇기 때문이니까 이게 왜냐면은 星が空にたくさんあるとき、月が空にたくさんあるときには空を絶対見なきゃいけないんです。なぜかっていうと私が星と月がすごい好きだからなんですけど、 하늘을 많이 올려다보지 않는 사람들은 삶에 대한 여유가 없는 거래요. 空をたくさん見上げることがない人っていうのは心に余裕がない人らしいです。 그러니까 우리 버추들이랑 멤버들도 시간이 나면은 하늘을 보고 마음을 명상을 하는 거예요. なのでファンの皆さんも私たちメンバーも時間があるときは空を見上げて心に余裕を持たせるんです。 오 지수 저의 말은 끝. 私の言葉はおしまい。 미나상 짠nen가 오시라세가 아리마스. これから楽しもうと時に次かも最後の曲。始まったばかりな気がするのに。皆さんが応援してくれて一緒に楽しんでくれたから時間が早くしきたっちゃうみたいです。皆さん今日楽しかったですか？楽しかったですか？今日が私たちの3回目のリオン公演だったじゃないですか。そして多分今回のアルバムのリトンチャーのラストになるんじゃないかな。メンバーたち今回のリオンチャーどうだった？まず大阪と東京に続いて名古屋までこんなにたくさんのファンの方が私たちに会いに来てくださって本当にありがとうございます。ありがとうございますのありがとうございました。一緒に過ごした時間が全部幸せでした。私はきれいかわいいマッシュかわいいです。頑張ります。頑張って。じゃあ私は実は日本に来る前はファンの方たちがたくさん来てくれなかったらどうしようって心配だったんです。でもそうやって来てくださって歌も一緒に歌って応援もしてくれたから本当にめっちゃありがとうございます。
さんは日本のファンの皆さんが私たちの話そうと韓国語を練習してきてくださったのが感動しました。だからやっぱり私たちもその愛に応えるために日本語を一生懸命勉強しなきゃって思いました。そうです。だからもう一回約束します。私たちが韓国に帰ったらすぐにひらがなとカタカナから完璧に覚える。あなたは日本勉強頑張ります。私はごめんなさい。私はすみません。私は日本勉強頑張ります。じゃあ私たち次に日本に来るときはファンの皆さんが名前を言ってくれたら何も見ずに日本語で書けるようにしよう。どうですか皆さん？いいですか？じゃあ私たちその約束込めて最後の曲を全力で歌いましょうか。最後の曲が何でしょうか？ビンゴ最後まで全力で楽しく応援する準備できましたか？声が小さいですね。準備できましたか？準備できましたか？いいですね。じゃあ行きましょう。하얀 달빛
ごい暑くなってきました。水水水なの水バスターズ팀워크バスターズのチームワーク。 팀워크バスターズの화목합니다. 이래서 채연이 언니를 사랑합니다. なのでこうだからチェヨンお姉さんが一番愛してます。準備したステージが全て終わりました。私はすごい残念な気がしますけど、皆さんは残念じゃないですか？声が小さいってことは別にダメじゃないじゃあ私たち帰りましょうか。어쩔 수가 없네요. しょうがないですね。やっぱりこのまま終わるのは残念だから本当に最後にアンコール曲いきましょう。皆さん何が聞きたいですか？ピンキープロミスボドボドでとレックンかボドボドピンキープロミス알겠습니다. 하이. 보도해? 하이. 이른 아침 햇살 가리 먹은 거 마치 보며 인사하죠. 생각나는
ざけてますね。 자, 오늘 어땠는지 소감 한 번씩만 말해줘봐요. 今日はどうだったか感想を一つずつ言いましょうか。 저희 버스터즈가 일본에는 정확히 세 번째로 오는 건데 私たちバスターズが日本には3回目に来たんですけど 나고야는 태어나서 처음이에요. 멤버들 다. 멤버 たち全員名古屋は生まれて初めてなんです. 처음 방문한 나고야에서 初めて訪問した名古屋で 재밌는 추억 하나를 더 만들고 간 것 같아서 楽しい思い出を一つ作ったみたいで 뿌듯하고 기분이 정말 좋네요. すごい満足できるし気分もいいです. 오늘이 끝이 아니라 내일도 두 번째 콘서트도 있으니까 今日が終わりじゃなくて明日も2回目のコンサートがあるので 내일도 재밌게 만들어 가요. 明日も楽しい思い出作りましょう. 네. 버치리! 버치리! 아, 聞こえないですよ. 버치리! 오늘 즐거우셨죠? 今日楽しかったですよね. 이렇게 저희가 춤추고 열심히 이제 멘트도 했었잖아요. 私たちがこうやってダンスもしたしコメントとかもたくさん話したじゃないですか. 하는 와중에 이제 버추들께서 저희한테 너무 집중해주시고 이렇게 응원해주시면서 저희를 봐주시니까 公演中はずっと私たちに集中してくださって私たちを一生懸命応援しながら見てくださったから 아마 저희 4명 다 무대를 하면서 엄청 감동을 받았을 거예요. メンバーみんな4人全員ステージをしながらすごく感動しました. 그쵸? ですよね. 앞으로 이렇게 재밌고 감동적인 무대 더 많이 만들어 나갈 거잖아요. これからもこうやって楽しく感動的なステージ作るじゃないですか. 그때도 여기 계신 모든 버추님들이 함께 해주셨으면 좋겠어요. その時もここにいらっしゃる全てのファンの皆さんが一緒にしてくれたら嬉しいです. 어디 안 가시고 버스터즈 옆에 계실 거죠? どこにも行かないでバスターズのそばにいてくれますよね. 그러면 이제 다음 공연도 남아있으니까 내일 공연도 즐겁게 즐기다 가셨으면 좋겠습니다. じゃあまだ公演はあと1回残ってるので明日の公演も一緒に楽しく過ごしてくれたら嬉しいです. 아이시대로! 또 사실 원래 나고야 공연이 이제 밀렸잖아요. 도쿄 원래는 두 번째인데 세 번째로 밀렸잖아요. 実はこの名古屋の公演が本当は2回目にやる予定だったんですけど東京の後の3回目の公演に延期されてしまったじゃないですか. 근데 되게 많이 걱정을 했어요. なのですごく心配をしたんです. 하지만 이렇게 버추들을 나고야에 와서 많은 버추들을 보고 だけどこうやって名古屋に来てたくさんのファンの方を見て 멀리서도 와주신 버추분들도 계신데 너무 감동적이었어요. 遠くから来てくださったファンの方もいて本当に感動でした. これから와주셔서 너무 감사하고 来てくださって本当にありがとうございます. 2일차에는 더 연습 많이 해서 올 테니까 2日目の公演はもっと練習をしてくるので 끝까지 같이 해요. 最後まで一緒にしてください. 저희가 내일 공연을 내일 멘트인데? これは明日の食べることだったかな. 다이조부. 지수 언니는 생각에 빠졌다. 지수 언니 저희가 감각에 느끼게 しまった.私たちがさっき 저희가 아까 팬사인회도 하고 오늘 이렇게 무대도 보여드렸는데 さっきサイン会もしてこうやってステージもお見せしたんですけど 많은 버추분들께서 너무 아쉽다 다음에도 많이 와달라고 하셨거든요. もう残念だもうたくさん次もまた来てほしいっていう風にたくさん言ってくださったんです. 우리 버추들이 보고 싶을 때마다 볼 수 있도록 앞으로 많이 올 테니까요. ファンの方たちがバスターズに会いたいって思ってくれるたびに私たちに会えるようにたくさんこれからも日本に来ますので
각오하세요. 覚悟しててください 그래서 하고 싶었어요. 言いたい言葉があります 여러분, 11월 22일은 무슨 날이죠? 皆さん12月며칠이죠? 그 지수 생일이죠? 11月が実際の誕生日になりましたよね 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 지수야. 생일 축하합니다. 소원 비세요. 자, お願い事をしてください 길게 시간을 주어야지. 長い時間を与えます 지수 언니의 소원을 엿볼 수 있었으면 좋겠다. 実際お姉ちゃんもお願い事をはい覗き見できたら嬉しいんだけどな 자, 그러면은 じゃあ 저희 무대는 여기서 마치도록 하겠습니다. 私たちのステージはここで終わりたいと思います 네, 이제 무대는 마쳤지만 이제 저희 뒤에서 또 만날 거잖아요. もうステージは終わってしまったんですけど後でまた会えるじゃないですか 그러면 우리 준비하고 조금 이따 만나요. 準備をするのでまた後でお会いしましょう 지금까지 강아지였습니다. 아리가또 고자이마스. 또 갈게요 3, 2, 1 오른쪽 갈게요 세요 피카츄. 와. 미리. 2, 1ありがとうございます자 마지막으로 뭐 놓구나. 오늘 이렇게 나고야에서 今日こうやって名古屋で 첫 공연을 마쳤는데요. 最初の公演を終わったんですけど 오늘 즐겁게 보셨으면 좋았을 것 같고 今日楽しく見ていただいたのであればよかったなって思いますし 내일도 아자아자에서 열심히 하도록 하겠습니다. 감사합니다. 明日も一生懸命やりますのでやりますありがとうございます 화이팅! 엄마? No 엄마. 뭔가 이제 나고야가 이제 투어의 마지막이잖아요. なんか名古屋がもうツアーの最後じゃないですか 그래서 더 기억이 오래오래 남을 것 같은데 なのでもっと記憶にすごい長く残ると思うんですけど 이렇게 많은 버츠들과 오늘 재밌게 노는 것 같아서 너무 좋았고요. 今日こうやってたくさんのファンの方と遊んだみたいでよかったですし 내일은 더 재밌게 놀 거니까 明日はもっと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 面白く楽しく遊ぶので 긴장하세요. 緊張しててください 친구の皆さん今日本当に楽しかったです 제가 약간 강아지를 닮았다는 강아지 상이거든요. 그래서 제가 강아지 소리를 내면 예서가 강아지 소리로 소감을 말할 거예요. 私が、犬に似てるっていうのをよく聞くんですけど私が犬の声を言って喋ったらイエソちゃんが犬の声でも挨拶をしてくれます 전혀 상의되지 않았어요. 자, 全 한번 然 소감을 私は同意してないですよ 자, 그럼 소감을 한번 해보겠습니다. じゃあ感想を言いたいと思います 예서가 해석을 해줄 거예요. イエソちゃんが通訳をしてくれます할 수 있다. できるよ 네, 여러분, 저는 채연입니다. はい皆さん私はチェヨンです 저는 버춘을 만나서 너무너무 좋았고 私はファンの皆さんに会えて本当に本当に良かったですし 지수 언니가 저를 챙겨주는 것도 너무너무 좋았고 実はお姉ちゃんが私の面倒を見てくれるのもとてもとても良かったし 너무너무
즐거운 하루여서 행복하고 뿌듯했습니다. とてもとても幸せな一日だったので胸がいっぱいだし幸せです。 네. 버스터즈는 네. 오늘 와주신 여러분들께 진심으로 감사드립니다. 今日来てくださった皆さんに心から感謝いたします。 그럼 우리 가장 나이가 많은 엄마. 엄마! 私の中で一番年が年を取ったお母さん 인사 좀 해줘요. 挨拶してください。 딸들 조용히 있어봐. みんな静かにして。 네. 하이. 엄마 대표로서 お母さん代表として 인사드릴게요. 우리 딸들 잘 놀아줘서 너무 감사하고요. 私の娘たちと遊んでくださってありがとうございます。 지금까지 버스터즈의 가족이었습니다.